確かにあれを聞いたとき、私は天井の上におりました。狭そうですね。そこに小窓があることを前もって聞いておりましたので、ステージの途中でしたので事件をお知らせする暇がなかったのです。なるほどね。ラミラさんも目撃したって言っても、実際目で見てね、直接犯行を見たわけじゃなくて音だけ聞いただけですから、まあなんかの聞き間違いかなっていうのもありえますしね。でそれでしかもダイニングの途中で忙しかったから、そんな暇がなかったと。なぜそんなところにいたのか、それは申し上げられません。そんなところにおかしいでしょ、ダイニングの途中なのに。ラミラさんね、ステージの上にいたじゃないですか。申し訳ありませんが、そういう契約をしておりますので、そこはね、はっきりさせないと、もうこちらとしてもちょっと厳しいところあるんですよね。契約ですか。まあ不自然だからね、その場所にいるの。この世界の人間は様々なしがらみに縛られるものなのです。しかもステージの途中だったということは、やはり事件が起こったのは第2部ということになります。ってなると、マキさんもね、ステージにいましたから、犯行は不可能ということになりますよね。私は事件を目撃したわけではありません。ただ聞いたことをお話ししているだけです。しかし正確な事情を話していただかないと。まあ、そこは我々がこれから聞きますから。そのための尋問だよ。そうだろう、デコ君。そうですね、ガリュウケンジ。この法廷で僕たちは真実を探り出す。どんな契約もそれを邪魔することはできないさ。ふむ、わかりました。それでは弁護人、尋問をお願いします。どうですか、驚きさん。まあ、おかしいところはあるからね、通飛行にいたっていう時点でおかしいんだから、ポイントは一つだよ。なぜステージの真っ最中に天井裏なんかにいたのか。天井裏の事情。確かにあれを聞いたとき、私は天井の上におりました。まあ、天井の上、ね、おかしいですよね。ここでしょ？なぜこの、まあ、マキさんも通ったっていうね、あの数飛行、そこになぜラミラさんもいたのか。マスター！天井の上、もう少し具体的に教えてくれませんか。それはできませんわ。それも契約ですか。はい。本当は天井の上にいたことも秘密にしなければならないのです。これ以上私の口からは無理に聞き出そうとしても難しいか。まあこっちから証明しなきゃいけないわけか。そこに小窓があることを前もって聞いておりましたので、誰から聞いたんですか。ちなみにどうして小窓通飛行のことを、まあ、ちなみにマキとバイはバランさんから聞いたって言ってましたけどね。足元に気をつけなければならない、そう思って覚えていたんです。小窓から差し込む光も私の目には届きませんから。通飛行は格子状ですからな、確かにつまずきやすいでしょう。足元に気をつけながら歩いていたら銃声のような音が聞こえました。驚いた私はかがみ込んで耳を澄ましました。その時部屋の中からあの方の声が聞こえてきたのです。早くスイッチを押せと。ダイアンさんの声か。何かが起こったことは分かったのですが、まあだからそのあたりで、つまりガリュウさんの遺体も燃えたということなんでしょうかね。ステージの途中でしたので事件をお知らせする暇がなかったのです。まあ第2部の演奏中で、まあ忙しかったからってことですか。まあ、ラミロワさんはどっかに急いでたわけですね。マスター、そこんとこ教えてくださいよ。そのうちに第3部が始まってしまった。第2部の幕が降りた後もいろいろと慌ただしかったもので、あれ結局通報できなかったわけか。もっと早く通報していれば誤解を生まずに済んだんですよ。確かにそうかもしれません。そうですね、第3部に犯行が起きたなんてね、思わないわけです。もうその時点で通報していれば。通報できなかったことを責めるのはかわいそうじゃないかな。ある意味ガリュウさんたちがせっかしてたようなもんですよね。ステージに立つときは普通とは少し違った精神状態になるからね。僕もね、声が出なくなったのに気づかず歌い続けたことがあるよ。ああ、自分に酔いしれたってことですか、それは。それは完全に矛盾してるな。
観客たちポカンじゃないの？あ、でもそういう演出だと思うか。そういう問題じゃない気もするけど。ナミラワさんを責めてもしょうがないか。なぜそんなところにいたのか、それは申し上げられません。そこをどうか、そこはどうにかなりませんか。あなたが犯行の音を聞いたのは第2部の途中だった。そう考えていいんですね。そうですわね。時間について嘘をつく必要はありませんから。まあでも時間について嘘をつく必要はないって言ってたけど、マキさんをかばうために嘘をついてるって可能性は全然あるんだけどね。そうすればマキさん無罪になりますから、犯行不可能ですからね。どうして昨日証言していただけなかったのですか。どなたも私にお尋ねにならなかったからですわ。まあ結果としてはそうなるんですよね。不思議と噛み合ってしまったんですよね。私としては当然皆様もご存知だと思っていました。むう。だから昨日何度も申し上げたではないですか。マキが犯人のはずがないと。そこまで話してくれたのに、肝心の理由は話せないんですか。申し訳ありません。私の口から言うわけにはいかないのです。私の口からか。あ、じゃあこちらから言う分にはいいわけですよね。どういうことですか。こっちから証明してやればいいんだよ。ラミルワさんは契約に縛られている。その理由を俺が立証すればラミルワさんは認めるしかない。でも無理じゃないですか。ラミルワさんステージで歌っていたんですよ。それなのに天井裏にいたなんて。これミニクちゃんならでも差し付きそうだけどね。マジシャンだし。一つだけ考えられる仮説がある。一瞬ラミルワさん消えたじゃないですか。それを示す証拠を突きつけてみよう。まあやっぱそこだよね。気になるところは。申し訳ありませんが、そういう契約をしておりますので。マスター、そこをなんとか。その契約一体誰と結んだものなのですか。言っていいものなのかどうか。そうですね、大丈夫でしょう。名前ぐらいならば。あ、名前は言うんだ。皆様ご存知でしょうか。アルマジキバランという方を。何？アルマジキバラン。え、あのバランさんですか。いや、その時点でガリュウさんならもう差し付いてんじゃない。バランさんと契約したことで天井裏にいたならば、まあイリュージョンに関係することでしょう。誰ですかな、それは。大魔術師。あのコンサートのイリュージョンの仕掛け人ですわ。もう答え言ってるようなもんじゃん。なんだガリュウケンジのあの反応。ラミラーさんは契約に縛られている。その口を開かせるには証拠を突きつけるしかない。考えろ、なぜステージの最中に天井裏なんかにいたのか。教えてくださいラミラーさん。ここだけが申し上げられませんと言ってるけども、こちらから証明する分にはいいわけですよね。あなたの口からは言えない。その理由はこのビデオの中にあるはずですよね。ラミラーさん、答えは明らかです。あの晩あなたのステージ、そこで起こったことを考えればね。起こったこと？その答えはこのビデオに記録されています。また一瞬消えたじゃないですか。瞬間移動したじゃないですか。その瞬間だったら、まあ、ステージにいなかったから通飛行にいるってのもまあうなずけますよねと。はい、この瞬間にあなたは通飛行に瞬間移動。一瞬すぎるけどね、さすがに。そう、問題はこのイリュージョンです。
あ、夢のない話ではありますが、まさかラミロワさんが本当に消えるはずはありません。つまりどこかで彼女は姿を隠し、その間に、そうですね、通気口、あそこに行くことになったと。で、その流れであの場所に行った。まあ、だからバランさんはイリュージョンに関わったわけじゃないですか。で、そのバランさんからその、まあ、口止め、まあ、契約してたってことはイリュージョンに関係すること、つまりこの瞬間移動に関係することと。驚きさん、な、何見抜きさん、種明かしは魔術師にとってルール違反ですよ。いやいやいや、いや俺弁護士だし、そんなこと言ってられないし。しかしこの通り、ラミラさんが消えてから会場の反対側に現れるまでものの20秒もありませんぞ。まあ、ここなんですよね。次の問題は、そんなに早く移動できるわけがありません。まあ、ガリュウさんだったら、まあ、どういうことかもう分かったでしょうけどね。どうしたのですか、ガリュウ検事。彼はコンサートの主役です。ラミラさんが消えた仕掛けを知らないわけがない。あ、そう、あれはマジックです。種があるわけですよ。だから気づいたのでしょう、自分の見落としにね。いいですか、会場の断面図を見てください。この天井裏のルートはステージから楽屋エリアを抜けて会場の裏側に直結しているのです。ああ、ここで昨日の証言を思い出してください。まあまあ急いでた理由もわかりますよね。これでね、あれはステージから楽屋エリアの出口へ向かう途中でした。小さな窓のようなものからそう見たのです。ステージから楽屋エリアに向かってた、話が通るじゃないですか。ステージから楽屋エリアの出口、まさにこの天井裏のルートではないですか。そうです。そしてこのルートを知っていたのはラミルワさんだけではありませんでした。え、マキさんもね、我々しか聞いてませんけど、マキさんも知ってたんですよ。先ほど休憩室でマキさんはこう言ってました。知ってた。天井のパネル開ければステージと楽屋エリア逃げられる。しかもそれをバランさんから聞いたと。なんだって。どうやらガリュウ検事、あなたは知らされていなかったようですね。確かに消失のトリックは聞いていた。でもそんなルートを使うなんてことは聞いてなかったね。あの魔術師、そんな大事なこと。まあ、魔術師は関係者にも最小限の種しか教えませんからね。まあ確かにボルジニアの人間ですからね、ラミラさんもマキさんも。まあまあ最小限のことになるんじゃないですか。何せ種は命だし。だから契約で縛って証言させないようにしたのか。いかがですか、ラミラさん。さすがですわね、弁護士さん。麻痺が見込んだだけのことはあります。それではやはりあなたは弁護人の主張通りこのルートで移動したのですか。その通りです。ふむ、しかしやはり気になりますな。何がですか。いや、先ほども言いましたが、まあね、この瞬間に消えて、消えたラミラワさんが再び現れるまでの間は20秒ほどしかありません。こんな早技は犯人の声を聞いている時間などないではないですか。まあね、そこはマジックですから。確かにそうですね。いかがですか、証人。これつまりこのマジックの種明かしをしろと言ってるんですよ。それはその私の口からはもうバランさん呼んでこようぜ。隣橋今逃げてるから捕まえていきましょう。どうやら弁護人、はい、やはりあなたにお任せした方がいいようですね。あの、何をですか。ラミルワさんの瞬間移動、その仕掛けが解明できない限りあなたの主張は蹴りますので、そのつもりで。うう、話してくれないラミルワさんが悪いと思うんだけど。そう、ここまで分かったならもう言ってくれてもいいじゃん。先ほども申し上げた通り、私の口からはその仕掛けを暴くことはできないのです。それではもう一度証言をお願いします。あなたの行った大魔術について弁護人はよく聞いて見破るように私からもお願いいたしますね。はあ、なんかテストを受ける小学生の気分だぞ。
そうですね。まあ、あまり意味ないもんね、これ、ぶっちゃけね。頑張ってくださいね、驚きさん。いや、ミニキちゃん絶対気づいてるのにね。言ってくれりゃいいのに。誰も言ってくれないですよ。ガリューさんはもう知ってるだろうし、ミニキちゃんは魔術師だから、まあ、おそらく差しはついてるじゃないですか。裁判長と、驚きさんだけなんですよ、今分かってないのは。私は教えられたルートを移動しただけです。楽屋エリアの出口に非常口があり、そこにスタッフの方がいて、そのままステージの反対側に入ることができるのです。段取りではそこまで2分で移動することになっていました。まあ、ここが重要だよね。ここが重要なんですよ。瞬間移動して現れたラミロさんは本物なわけですから、そっから2分逆算して考えればいいんだよね。その時にラミラさんは通気口に入ってたわけですよ。その途中であの声を聞いたのです。ふむ、2分ですか。謎は深まるばかりですな。裁判所、まるで考える気はなさそうだな。私の興味も深まるばかりです。弁護人、よろしくお願いします。わかりました。ラミラさんの証言とこのビデオの映像から矛盾を暴けばいいんだな。ミヌキも分かっちゃいました。魔術師だし。まあ、どっかに嘘があるんですよね。まあ、マジックですから。だったら教えてくれよ。ダメですよ。種明かしできませんから、魔術師としては。やれやれ。みんな意地悪だな。さあさあ。暴いていきましょうか、この大魔術を。私は教えられたルートを移動しただけです。そのルート、どうやって通りましたか？歩いて通りましたけれど、それが何か普通。歩いたにしてはステージから、客席まで早く着きすぎています。20秒ですよ、20秒。人間とは思いません。ラミラーさん、何か乗り物を使ったのではありませんか？あんな狭い空間で なんと乗り物ですか？それは斬新な発想だね。もしかしたらそうだったのかも。君たち、分かってるなら教えてくれないかな、この人たちは。ふふふ、ハズレですわ。通気口は狭いですからね。私が鏡ながら歩いてやっと通れるぐらいの広さですもん。そうですよね。どんな乗り物も入らないと思いますよ。ですよね。そうですよね。うん、違ったか。俺はもしやと思ったのですが、残念です。弁護人、次行ってみましょう。なんかクイズ番組みたいになってきたな。ドリフの調査じゃねえか。楽屋エリアの出口に非常口があり、そこにスタッフの方がいて、コンサートスタッフはみんなトリックを知っているのですか？全員ではありません。ごく一部の方にだけ協力していただいています。トリックがバレないためにはやっぱり協力者は最小限ですよね。トリックを知っていた人間は限られてるみたいだな。そのスタッフの役割は何だったのですか？スタッフの方に非常口を開けていただきます。普段は鍵が閉まっているので、そこを通ればそのままステージの反対側に入ることができるのです。おお、なるほどな。そして反対側、つまり客席から登場したわけですね。ええ、その通りです。どうだい、なかなかの思考だろ。まさにあるまじき、さすがバランさんです。このビデオで見る限り、その間たったの20秒ですか。やはり謎ですな。そこなんだよな、わからないのは。ふふふ、でもさすがに20秒では移動できませんわ。そうですよね。段取りではそこまで2分で移動することになった。ここが重要だった気がするんだよな。2分ですか。走れば1分ほどで着きますわね。走るって天井裏じゃ狭くて暗いんじゃ。ふふ、お忘れかしら。私にとって明るさは関係ないのですよ。あ、進みません。あ、まあそうだね。まあでも歩こうが走ろうがそんな変わんないと思うんですけど、少なくとも20秒じゃ無理だよね。それでは事件当夜もやはり2分だよ。でも少し危なかったですわね。途中で足を止めましたものですから。ラミラさんが映像に映っていない時間はものの20秒。そう、映像に映っていない時間が20秒で、実際2分、まあ、ちょっと過ぎぐらい本当はかかってるわけじゃないですか。ってことは
あの映像のラミュラさん、どっかしらが偽物なんですよ。この時間差を解く鍵はやっぱりそのビデオの中にあると思いますよ。マルス氏としてはいかがですかな、弁護人。ラミュラさんの証言とこのビデオの映像、この矛盾を暴く証拠品でもありますから。それは証言とビデオの矛盾、一回さ、ビデオ見ましょうよ。これ早送りできなかったっけ。できるよね。まあ、20秒ですからね。消えるわけじゃん。で、このガリーさんが燃えたのは置いといて、新しく現れたラミラさん、ちょっとおかしいところあるんですよね。あのブローチがついてない、あのブローチがついてないんですよ。あのブローチって、楽屋に落ちてたじゃないですか。で、あれ確か通気口の下あたりだったんですよ。つまりこの第2部のこの移動の間にラミラさんはこのブローチを落としてる。で、瞬間移動する前のラミラさんはブローチをつけてて、瞬間移動した後のラミラさんがブローチをつけてないということは、2人は同一人物ではまずないですよね。あの消える瞬間のガリューさんの隣にいたラミラさんもすでに偽物と、どっかで偽物とラミラさん入れ替わって、その間通飛行移動して、でブローチを落としちゃって、であの客席の方に出てきたわけですよね。っていうことを言いたいんですよね。ラミラさん、このブローチ覚えてますね。それは確か昨日も問題になりましたな。現場、あの楽屋で拾ったものです。それがどうかしたかい？そいつをいつ落としたか。それはもう解決したはずだと思っていたけどね。俺もそう思っていました。だけど、そうじゃなかった。このビデオもう一度よく見てください。この時点では胸にブローチがついてますね。ふむ、確かに。それでは少し先を見てみましょう。あ、ブローチが、ブローチがありません。そうなんですよ。なんだって?そう、たった20秒の間にブローチが消えてしまった。ステージから楽屋エリアまで走っても1分かかる。ってことはどういうことか。あのラミラーさんは偽物でしょうよ。それならば結論はただ一つです。この消える前のラミラーさんと再び現れたラミラーさんは別人だったのです。ブローチは現場の床から発見されました。どこに落ちていたか。そう、ちょうど通気口の下のあたりに落ちていました。前はね、3部で驚きさんがレターさんと一緒にいるときに楽屋に入ったときに落としたんじゃないかって言われてたけど、ラミラさん、あなたがブローチを落としたの。ステージから楽屋エリアへ移動する途中、そう、事件に出くわしたあの時だったのではないですか。そうだったのかもしれません。静粛に、ガリュウ源氏、まあ、ガリューさんは知ってただろうからね。あれが偽物だってことは。あ、そんな顔しなくていいさ。
その通り僕は知っていた。なんですって。隠していたわけじゃない、思いもしなかったんだ。まさかあの入れ替わりの時に事件が起きていたなんてね。じゃあやっぱりそうだね。ステージがせり上がる直前にラミロワさんは入れ替わっていた。ちなみにこの偽ラミロワさんは誰か。このトリックを考えた本人だよ。あるまじきバランだったから。これすごいよね。全然そんな風には見えませんでしたよ、バランさんが。でもちょっと気になるんですけど、何でしょうか。つまりこの時ラミラワさんはいなかったわけですよね。そうですわね。でもこの偽ラミラワさん歌ってますよね、気持ちよさそうに。あ、そう、そこなんですよね。あ、確かに驚きさん、そんなの考えるまでもありませんよ。あらかじめ録音した声を流してたに決まってるじゃないですか。ふっふっふ、舐められたもんだね、僕の我流ウェーブも。あれ、違うんですか。僕たちはライブ、生演奏にこだわるバンドだ。ラミラさん、教えてやってもらえますか。わかりましたわ。歌ってたんですよね、その道中も。それでは証人、証言を追加していただきましょう。それすごいよね、でもね。移動しながら歌ったってことでしょう。私、移動中もきちんと歌っておりました。なんですって、歌っていた。ええ、ミスターガリューが録音は嫌だとおっしゃったので。通気口をさ、移動する最中なんかどかどかね、落としそうですけどね。その音入ってなかったってのがすごいけどね。これを使って、じゃあラミラーさん、まさか天井裏を伝って楽屋エリアを移動しながら歌っていたんですか。私は常に闇の中にいます。どこで歌おうと同じことですわね。しかし歌いながら歩いていたとなると。そうですよ、犯人と被害者にもラミラーさんの声が。あ、でもだからその楽屋にはスピーカーがねあって、ずっと流れてたんですよね、そのライブの演奏の模様が。聞こえたはずじゃないですか。だから違和感がなかったってことなんでしょうね。あ、だ、確かに。まあ多少の違和感はあったかもしれないけど、その犯行当時はね、それどころじゃなかったですから、二人はおそらく。そうだろうか。いやいや、天井裏で歌ってる人がいたら誰だって。現場の状況を思い出してみようよ。現場の状況？あ、思い出した。ほら、あのスピーカーですよ。スピーカー。そういえば事件が起こった時、うるさくなっていたな。こういう楽屋はね、ステージの音をモニターしてるものなの。モニター。ステージ上の音をリアルタイムでそのまま流してるわけ。自分の出番とかチェックするためじゃないかな。そう。あの部屋は大音量でステージの演奏がモニターされていたんだ。まあ僕の注文なんだけどさ。そうか、だからラミラさんの歌は彼らの耳にそのまま聞こえていたんだ。なんということでしょう。まあでも強いて言うなら、そんな狭い空間で歌ってたらちょっと音変な感じになりそうですけどね、その声の音とかも。まあ細かい話しちゃうと、何ですか、ラミラさん。そういえば思い出したことがあるのですが、何でしょうかな。私、例の大きな音、銃声ですか。あれを聞いたとき思わず歌が止まってしまったんです。ああ、はいはいはい、驚いて歌詞を忘れてしまって歌が止まった。一箇所歌詞と違うとこあんだよね。偶然2番の歌い出しのタイミングだったので、それほど不自然ではなかったようですが。おでこくん、君に渡したミキサーを貸してくれ。ミキサーですか。あれですよ、音楽を分析する機械ありましたね。あ、あれか、忘れてたよ。こんなの持ってたな。よし、聞いてみよう。まあ、今回の試験でこれかなり重要だからな。
ここですね。ここ本当は違うんだもんな。確かに声が途切れている。そうですか、私にはいまいちわからなかったのですが、歌詞カードを見てください。2番の頭、プレジャープレジャーの部分、もう一度聞いてみましょう。ただここなんかもっと重要なことありますよね。ミキサーでナミラさんの声だけに絞って聞くと、ちょうどあのドラムで隠れてるけど、すごい音が取れてるんですよ。どうやらこれではっきりしたようです。まあそれは後々ね、分かってきますけど、我々は大きな勘違いをしていた可能性が出てきました。事件が起こったのは第2部ラミルアさんのバラードタイムだった。もしそれが事実ならば、第2部にステージにいた被告人には犯行は不可能だった。そしてその時ステージを降りていた前月芸師には犯行のチャンスがあったことになる。ただね、ただマガリューさん、まだそのちょっと余裕ありますけど、どうですかガリュー源氏、これら全てラミラーさんの証言を元にしてるからね、面白いね。まあ、仮にラミラーさんがマキさんをかばって嘘ついてるっていう可能性もなきにしもあらずですからね。ここまで見事に事件の見え方がひっくり返ったのは初めてさ。しかしたった一つ問題が残っている。何ですから、おでこくんの提示した仮説、その全ての根拠がそこなんですよ。その他の証拠がないんだよ。ナミラさんの証言だけに頼ってることさ。なんですって、簡単なことだよ。こんなことは言いたくないが、もし彼女が被告人をかばうために嘘をついていたとしたら、そんな証拠はどこにも。そうなんだよね、説明つけちゃうんだよね、その他の言い方であっても。その仮にラミラさんが全部嘘ついた場合、実際その第2部に事件なんて目撃してなくて、そういう嘘をついてて本当は第3部に事件が起こってるっていう可能性もまだ残されてるからね。分かってる、ただ真実はまだ分からないと言いたいのさ。あの男の証言を聞くまではね。そうだね、あとは眉月ダイヤに聞きましょうよ。あの男まさか。そう、ここまで来たら三好と言っても証言させないわけにはいかない。あいつだったらちょっと話したらボロ出しそうだからな。うっかりと眉月ダイアンゲージにね。またダイアンで終わりでしょ。この事件の重要な参考人としてですが、平たく言えば容疑者としてね、呼びましょうや。ここにダイアンをついに引きずり出してやったぞ。眉月ダイアン、今日こそ決着をつける。ここで一度休憩を取りたいと思います。ガリュー検事、前月刑事を証人として喚問します。手続きを済ませておくように。わざわざどうも。それではこれより15分間の休憩に入ります。ついにダイヤが来ますよ。